はい、皆さんこんにちは。ワンダリングルビージュです。では今回は提督の決断法続きをプレイしていきたいと思います。でですね、前回ミッドウェイ、攻略成功してですね、いよいよハワイへの道筋がついたということで、画面左上、作戦目標、ハワイ沖になっています。ですので今回はですね、いよいよハワイ沖、ハワイ攻略に向けて艦隊の移動と再編等々を行っていきたいと思います。で、まずですね、ハワイ攻撃のための主力部隊をミッドウェイに集結させています。で、今ですね、集結済みの艦隊が、第1艦隊、これはですね、完全に空母艦隊として、完全に、再編を済ませた艦隊、これは4空母からなる第1艦隊。で、第8艦隊はですね、4戦隻、戦艦ですね、4戦艦を要する戦艦部隊で、第14艦隊は潜水艦隊になっています。で、これに合わせてさらにですね、今現在、潜水艦隊をもう1艦隊ミッドウェイへ派遣中。で、さらにですね、今現在艦隊をさらに移動中ということで、ミッドウェイに部隊が集結次第、ハワイ沖攻略に向けて、部隊を動かしていきたいと思っています。で、そのためにですね、ちょっと諜報活動としてハワイにスパイを送り込んでおきましょうというところですね。マーシャル沖に敵か。これはちょっと侵攻されちゃうかな。味方の方は飛行場しかないんで、ただマーシャル沖に敵が侵攻してきたというのは逆に言うと、敵のね、戦力が分散してるとも取れるので、良しとしましょう。残念ながらこの飛行場は奪われてしまうとは思うんですが。では、ちょっとここはスピードを早めちゃいますね。もうマックスだ。なんとかね、ハワイを攻略して、ハワイで蓋をしてですね、イギリス軍攻撃でドイツの側面支援をしてあげたいなという思いもあるので、なんとかしてあげたいですね。敵の艦隊は、これは空母艦隊だな。空母がおそらくマップの右下あたりから来てますね。結構な大部隊だな。ざっと見た感じ、正規空母2、護衛空母1、戦艦3、こんなところですかね。我が軍の貴重な飛行場基地が破壊されてしまうのは遺憾ですけど、ここに守備隊を派遣してなかったんでしょうがないですね。マーシャル沖は連合軍の手に落ちたか。ドイツはここは、よし、防衛してくれてるね。主力艦を出してるんで、敵の巡洋艦、第8艦隊を全滅させてるな。これは大きいですね。さらに、正規空母、軽空母、これ4隻撃沈させていて、さらに敵の正規空母、第15艦隊、マゼランも1隻撃沈。これはかなりの大戦果だな。ドイツの方も正規空母1隻失ってますけどね、敵は重巡洋艦はじめ、第8艦隊が壊滅。で、正規空母2隻撃沈された第16艦隊も、もう壊滅ですね、これは。で、敵の揚陸艦が出てきていたのか。一つ飛行場を失ってますけど、なんとかなるでしょう。さあ、ドイツが金を5000円くれたんで、これをうまく活用したいけど、艦船用の装甲素材と、艦船用装甲素材、装甲鋼板と新鋼材がそれぞれできるけど、お金が開発費が5000と4000か、ちょっと厳しいな。今この金がない。
ないね。ただ、マーシャル沖、これ取り返したいけど、これ取り返す戦力ないよね、今。かといって、トラック沖は奪れるわけにいかないんで、どうしようかな。まあ、でもハワイの攻略を最優先したいですよね。というわけで、まず第1艦隊、これをハワイへ投入します。で、潜水艦隊2艦隊をハワイへ投入。基本的なハワイ攻略の戦略はですね、ちょっとツイッターの方ではざっとはつぶやいてあるんですけど、まず潜水艦隊4個艦隊を持って敵の、水上部隊、あるいは空母、機動部隊の戦力を、削ぎ落とすと。その上で、戦艦部隊と機動部隊を投入して敵を掃討、ハワイを占領するという作戦を考えていますので、今回はその第1段階、潜水艦隊を持って敵の戦力を削るというところをやっていきましょう。んで、忘れちゃいけないのが技術開発ですね。ちょっとね、お金がないんで、技術開発は薄めにやっておいて、で、代わりにというわけじゃないんですけど、まずオーストラリアにいる戦艦部隊、機動部隊、これが、あと1週間あるのか。中波、小波、あと1週間我慢しましょう、1週間であれば。1週間我慢して、これをマーシャル沖奪還のために派遣しましょう。で、日本近海のところで言うと、第2艦隊が完全に復活してきていますんで、これをミッドウェー。で、第6艦隊に、未配備艦がいないのか。しょうがないね。もう一旦ぐらい潜水艦隊が完了するまで待ちましょう。で、こっからなんですが、まず輸送船がね、結構、ボロボロ、破壊されてるんで、輸送船を8隻ほど作っちゃいますと。んで、日本近海の輸送船の数を、まあ、一気にバッと増やして、あとですね、輸送船が足りないところをちょっと見極めていきましょう。主にお金が足りないんで、お金がよく取れるところ。レイテは足りてるね。マレー沖が全然足りてないんで、マレー沖に増やしましょう。これでいいかな。で、あとは、飛行機作っていきます。自分で設計した2次43護衛機は欠陥だということが分かったんで、2次43護衛はやめて、零戦の32型を、作っていきます。で、爆撃に関しては2次の43型、これ航続距離が1100キロあるんで、まあ、アウトレンジ攻撃が可能ということで、これを、それなりの数作っておきましょう。で、残ったお金で何をするかというと、お金が4053か。となると空母をちょっと作っておくか。90機前後搭載できる大型の空母が欲しいんで、そうなると、まあ、どうだろう。砲礁。この辺りになってくると軽空母になるんで、お金的に、どうだ？足りるとなると正規空母。昇格だと84機、飛龍だと73機か。73機はちょっと少ないよな。蒼龍も73、昇格だけかな。か、加賀型正規空母、これ総機関として作りますか。航空艦隊の総機関として。そしたらどうしようかな。名前的にはね、一応神龍とかにしますか。正規空母神龍。よし、これでいきましょう。またね、懲りずに空母を作っちゃいましたけど。で、空母だけだとちょっと不安なんで、おそらく潜水艦がですね、かなりの数撃沈されてくると思うんで、潜水艦の補充を1隻でも2隻でもしておきましょう。もうこんだけずらっとね、潜水艦を作っているんですけど、これでも多分足りない。冒頭お話したように、今回の作戦は潜水艦を使った敵の戦力の減衰なので、まあ、それを行うにはね、それなりの数が必要になってきますよね。
ではこれで、ハワイ沖攻略第1弾作戦始めていきましょう。まあ、基本的に機動部隊はもうここから離れないと。敵の飛行場から出てくる攻撃機のレンジ外に常に居座るっていうね、ことをやっていきたいと思います。敵の飛行場の位置は分かってるんでね、飛べる距離ギリギリまで行くっていうのもちょっと危険なんで、いやでもな、敵の飛行場ちょっとでも削っときた方がいいよねって考えると少しぐらいは進みますか？あとは潜水艦部隊がどんだけ敵を沈めてくれるかというところなんですよね。まあ、味方は空母を失いたくないので、あんまりね突出できないっていう事情もあるんですよね。航続距離的に多分足りないんだよな。多分ね、今出してる攻撃機、爆撃機は、敵の飛行場には届かないと思うので、あ、でもギリギリ届く？届きそうだね。攻撃機は届かないか。となるともうちょっと先に進めてあげれば届くね。この辺まで進めてあげれば届きそうですね。いや、危険だな。これ以上前に進むのは危険だけど。ただ敵の戦艦部隊的なものが出てきてないのがちょっと目論見が外れてますよね。さてさて、ハワイ沖攻撃はどうしても慎重にならざるを得ないけど、
攻撃機をもう1回ぐらいは飛ばしときますか。直縁が飛び立ったけど、何、敵の攻撃範囲に入っちゃったかな。ちょっと停止しましょう、ここで。もしかして敵の何？戦艦部隊とかはいない系かな？じゃあちょっと攻撃機を発艦させたので一度退避しましょう。ついに敵艦発見した？どこにいる？敵艦発見した。ここでか。このタイミングか。いや、そっちじゃないんだよ、今となっては。くそー、敵の空母がここで出てくるか。完全に目的を間違えましたね。あとちょっと早ければな。あとはもう潜水艦部隊に任せるしかないね。いやー、結構消耗したね、潜水艦部隊も。本当にタイミング悪かったですね。もうあとちょっと判断が早ければ、いや遅ければだな、遅ければ敵の空母に先制攻撃加えられましたね。悔やまれるけど。敵のね、空母部隊やっぱ撃沈しておきたいですからね。
よし、空母発見した。ここでもう任せるしかないからな。よし、ちょっとこっからだ。こっから巻き返しましょう。こちらは潜水艦隊を8割ぐらい損傷してますからね。ここはちょっと取り返しにかからないと。まあ、あの空母は取り逃してもしょうがないな。残りの艦隊を追撃しましょう。さあ、こっからはいかに味方の主力艦に損害を出さずに敵艦を潰せるかですね。さあ、空撃合戦でもう何隻か沈めておきたいですよね。ここで雨か。まずいな、空母が丸裸になってる。これ勝ったのか負けたかもちょっと分かんないですよね。もう潜水艦はほぼほぼ全滅しましたからね。そうは言っても、ここにまだ敵の主力空母部隊が残ってますね。ここに4空母残ってるもんな。まだ
まあ、ただ敵の駆逐艦はあらかた型をつけたんで、あとはこっちから空撃合戦を仕掛ければなんとかなるんじゃないか。弾切れってのがもったいないな。せっかくね、敵を殲滅できるチャンスが来てるのに。あとは届くかどうかだな、味方のこの攻撃機が。届いてくれればね。敵の空母1隻でも沈めたいですね、追加で。よし、空母撃沈したね。夜になるんで、ここで一旦待機しましょう。いやー、味方のね、潜水艦の魚雷攻撃がもうできないのがもったいないですね。敵の空母、あともう1隻ぐらいは沈めたいな。いや、そうだ、これ撤退させるんじゃなくて空母の位置を追跡させよう。潜水艦でね、空母の位置を常に把握しておけば、夜明けと同時に航空攻撃が仕掛けられますよね。このハワイ真珠湾攻撃第2弾作戦発動のために、やっぱり敵の空母もう1隻2隻撃沈しておきたいんですよね。じゃあちょっとここは待ちというか進めるだけになるので早めちゃいますね。さあ、夜明けとともに偵察機を飛ばして敵の空母を発見、殲滅していきましょう。いやー、一番最初の初撃に関してはね、敵の艦隊発見が遅れたことによって敵飛行場に向けて航空隊を発艦させた後だったんで、もうどうにもならなかったっていうのがもったいなかったですね。まあ、ここで駆逐艦艦、これぐるぐるぐる回ってるな。何してんだって話だけど。まあ、こいつらをゲーム、完全に。完全にどうにもならないのね、これは。ってことは、もうちょっと進めてあげる必要があるんだな。で、その上で、タムロしてくれてる彼らを攻撃する術がないんでしょ、きっと彼らも。ただあれか、彼らももうどうにもなんない感じなんだな。足が速すぎて飛行機じゃ当てられないんですね。
もうちょっとなんか沈められたかなって感じはするね。おっと、ここで敵空母艦隊ではなく、もう一艦隊出てくるか。撤退だ、撤退しよう。駆逐艦はいい、この際。空母だ、空母を守りきってくれ。いや、なんとか空母を守りきったか。ただどうでしょう、これ見ると。敵は正規空母1、2、3、3隻、4隻、4隻撃沈してますね。ただ味方の損害も大きくて、潜水艦隊は全滅、まあ16艦隊は壊滅、14艦隊は、まあ、壊滅と言っていいですね。で、第1艦隊は駆逐艦4隻撃沈されてますというところですね。なかなか厳しい戦いがついに始まってしまったな。新技術の開発完了。中型ディーゼル機関ですね。よし、そしたらですね、まずミッドウェーに撤退してきた艦隊、第1艦隊を一度日本近海に戻しましょう。もうこれはしょうがない。で、第1艦隊はそのままにして、今第2艦隊がもう1ターンでミッドウェーに入っていきますね。で、あとですね、その他の艦隊運動でいうと、第6艦隊に潜水艦を編成として入れましょう。いや、潜水艦頑張ってくれたけどな。で、この第6艦隊をミッドウェーに派遣します。で、第12艦隊が今どこまで来てるかというと、ラバウルまで来てんだな。ラバウルまで来てるのは、これ次でオーストラリアに入れるという状況なので、その他で言うと、第6艦隊が、2週間後にミッドウェー到着ですね。そしたら、第2段階目の潜水艦隊による攻撃作戦を行っていきましょう。で、その前にですね、例によって技術開発を薄く入れておきましょう。で、あとは、もうね、潜水艦がやっぱり全然足りてないんで、潜水艦ですね。潜水艦を作りましょう。うわー、だいぶ撃沈されたから上の方がスッカスカになってますけど。予定では4個艦隊で敵の戦力を削ろうっていう作戦だったんですけど、4個艦隊だとちょっと足りないですね、これ。しかもハワイにいる部隊はハワイにドックがあるんで、撃沈しない限り復活してくるんで、確実にやっぱり撃沈するっていうところまで持ってかないといけないんですよね。で、駆逐艦もね、撃沈されてるんで、駆逐艦も作らないわけにはいかないんで、駆逐艦吹雪、吹雪は作れないな。400台の初旬ですかね。これを2隻建造しましょう。そうこうしてるうちに、甲斐大和型が完成すると思うんで。変えましょう。連合軍がトラック沖に侵攻か。まあ、このトラックの防衛はちょっと難しいだろうな。まあ、ただトラックを引き換えに
ハワイをいただきましょう。問題は敵艦の規模ですよね。敵艦隊の規模。空母が1隻、戦艦が2隻か。3隻だな。こういうところで地味にね、空母1隻でも撃沈できたりすると大きいんだけど、空母は離脱していくな。あとこの夜の間に敵の戦艦からのね、砲撃にどれだけ耐えられるかですよね。まだ夜は始まったばっかりだからな。夜が明ければまた反撃のチャンスもやってくるんですけどね。ちょっと時間が長くなってきてるんですが、このトラック沖の防衛線までは進めちゃいましょう。夜が明けて雨が上がれば。もしくは敵艦隊はね、撤退するかもしれないですね、トラック沖から一度。さあ、完全に雨が上がれば飛行機が飛ばせます。よし、これトラック沖は防衛が成功した。トラック沖には、飛行機を増設というか増やさないといけないですね。戦艦はいなかったのか。あのクラスで従順か。結構いかついですね。ドーバー海峡攻略した？負けたか。ドーバー海峡かなり敵もイギリス軍もそれなりに戦力配備してますね。よし、ドイツから金3000。これは嬉しいですね。で、潜水艦1隻だけ、今回は。新技術は、ヘッジホック、耐水兵器。爆雷を遠くに飛ばすために、火薬式投光兵器ということですね。まあ、ちょっとこれもね、開発したいけど、開発せんか。せんだったら開発しちゃう？まあ、ハワイはね、攻略を続けましょう。で、忘れないうちにトラックに、飛行機を配備しましょう。航空機の配備です。で、配備するのは、爆撃機含め、全部、増設しましょう。
雷撃機も増やしたし、爆撃機も増やした。OK だね。で、お金が今回あるんで、まず技術開発ですね。上げて、上げておきましょう。で、ちょっとね、忘れないうちにここまでプレイしちゃいましょうか。まずは駆逐艦ですね。駆逐艦を。2隻ほど作って、あとは恵順ですね。恵順も1000以下の恵順が欲しいよな。長良型、まあ、これを2隻作りましょうか。で、あとはそろそろ揚陸艦も作っておきましょう。揚陸艦を。2隻ほど作って、できればハワイがですね、すぐに防衛線、まあ仮にというか、まあ絶対に占領するつもりですけど、占領した後すぐに防衛線が始まると思うんですよね。その時に、結局味方の飛行場ないまま敵の攻撃にさらされて、それを守り抜くというのはかなり厳しいので、できれば少なくとも飛行場1個ぐらいは残して、こちらが、まあ、占領するっていう形を取りたいんですよね。そのためにはどうしても今の形を取るよりは、まあ、攻撃して破壊するっていうことをするよりは、どうしても占領するっていう道を取りたいんですよね。で、せっかくね、243の爆撃機が入ってきてるんで、あれって航続距離が1100キロってかなり長いんですよ。そうなると敵の飛行機の攻撃のレンジ外から攻撃ができるんで、ちょっとね、今回あたりは積極的にそれらも取り入れていきましょうか。で、第1艦隊は損傷が激しくて、かなり厳しいので、重巡洋艦も2隻つけてあげて、鉄不足か、しょうがないね。そうすると、あとは航空機作っておきましょう。今言っていて 言えてませんね。今言っていた、243の爆撃機ですね。これをざっと作っちゃいましょう。はい、というわけで、ちょっとね、だいぶ長くなってしまいましたので、今回はここで一旦終了して、次回、ハワイ攻撃第2段階へと移っていきましょう。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ、嬉しいなというふうに思います。